ダメな時もあるけれど、でもあなたは大切な友達だから遠回りしてももっと知りたいよ。きっと同じ風景並んで見てても感じ方は人それぞれで違うということが魅力的なことも、あなたの感覚にトランスレーション、時には難しいカンバセーション、一人じゃつまらないコミュニケーション、広がっていけたらいいね。時には難しいカンバセーション、一人じゃつまらないコミュニケーション、